車を改造せずにはいられない重症患者の皆さん、こんにちは。改造車ジャーナリスト、ツッチーパフォーマンスです。今回はボンドショップ名古屋でカスタマイズさせていただいた車両を紹介したいと思います。紹介してくれるのは井村店長です。よろしくお願いします。今日も元気に改造車重症患者さんご紹介したいと思います、はい、紹介する車がこちら、はいはい、やってきました。ついにピカピカの新車、同新車です。でしかも、はい、もう今めちゃくちゃ注目されてません？めちゃくちゃ注目されてますですよね、はい。各種 SNS なんかチェックしてても、うん、まあ、海外はもちろん日本なんかでもやっぱりこう目撃されただけでも投稿されちゃうぐらいめちゃくちゃ注目のポルシェ GT3RS ということで、はい、これ台数がまだめちゃくちゃ少ないんですよね。なんか日本に初回で入ってきた車が8台だか9台だかで、数えるぐらいしか入ってないですよね。そうで、それが初回のロット でそれも結構その何月だ6月7月、はい、ぐらいにもう豊橋の港に入ってた、はいはい、でそっから、まあ、いろんな部分が日本に合わないと聞いてます。お国が、はい、あの許可を出してくれなくて、やっと今、まあ、11月の半ばぐらいから日本の納車が始まったっていううちの1台です。はい、なんでめちゃくちゃスペシャルな車なんで、はい、オーナー様がもう気になって仕方ないんですけれども、はい、知ってます一緒に行ってます、はいはい、ということで非常に遠方のお客様 そうでなおかつ以前からボンドカーズをご利用いただいているお客様、はい、そして YouTube の方でもコメントをいただいているお客様ということで、はい、もうありがたい限り、はい、で僕が知ってる限り相当な重症患者様です、はい、でも意外と毎回こう必ず改造した車に乗らないといられないっていうタイプではないかな。そうなので飯丸さんから聞いてたんですよ、はい、けどあの先日 DM をもらいまして、はい、あの今乗ってるのが乗ってたのかなゲレンデも、ああそうね、はい、そうそれに関してはあのもういじりたい症候群が止まらなくて、あのボンド各店のブログを見て、はい、ただ遠方のお客様ということで、はい、ボンドに行くのはなかなか大変だということで、そう名古屋店もなかったしね、でブログだったりで情報収集して、まあ、近く あの欧州車触れるお店でカスタマイズするっていう、そう、まあ、非常にありがたいお話もいただいたお客様ということで、はい、そんなお客様のお車なんですけれども、はい、GT3RS、はい、あの白赤が結構なんか目撃されてたりとか、一番最初に白赤が日本に入ってきたんだよね。でそれでなんかショーに出たりいろんな宣伝各種に使われてたのが白赤ですよ、ね、そうそう、あと曲がり川でなんかそうあれも白赤走ってるのも白赤なんですよね。で今回は真っ黒なんですね。はい、これちょっと台数の内訳がわからないですけども、うん、割と少数派になってくるんじゃないかなって。まあソリッドブラックなんで今回しかもそうなんですよ、メタリックが入ってない、見ていただきたいんですけどソリッドブラックじゃないですよね、黒なんでおそらく結構少ない方かな。そしてあの走る車に一番選んじゃいけないあの勇気がいる色じゃないですか。そうね、やっぱり傷なんかも目立つし、はい、維持するのが大変、うんうん、ということで今回はもう納車直後にプロテクションフィルムがこれ施工されてるんです、ね、はい、そうお客様の方で段取りをしていただいて、全身貼ってある状態になってます。というわけで当社の施工ではないんですけれども、全部カーボンの部分だったりもこのザラザラのパーツ以外ですよね、はい、まあ、全部貼ってある感じ、まあ、ヘッドライトはってない、992型は貼れないということで、なんかポルシェ のトップコートがちょっと弱いみたいですね。そうみたい、なんであんまり貼るとこうトップコートにダメージが及ぶ可能性もあるということで、うん、縮んでいく作用で持ってっちゃうみたいな、ということで今回その辺は施工してないんですけども全身施工してあると、はい、まあ、ボディカラー的にも、まあ、車的にも必須かなと、うん、というわけで、まあ、今後その辺の車購入の予定がある方は、はい、まあ、名古屋店でももちろん施工できますもんね、なのでご相談いただけるといいんじゃないかなと、はい、であとはもうこの GT3RS あのパッと見ても思ったし、あといろいろ勉強しても思ったんですけど、はい、あのもういじる車っていうもう範囲を超えてるかなっていう、そうもう何もちょっとですよね、はい、まあ、それを言ったら、まあ、基本的に車ってもうメーカーが出している完成形ではあるんで、まあ、全ての車、まあ、いじるべきじゃないよって思う方もいらっしゃると思うんですけども、ことこの GT3RS に関しては、うん、もう正直、うん、変なものがつけられない、はい、変なものって言ったら言い方悪いですけど中途半端なものがつけられないなって、はい、もう改めて思いました。そうです、というわけでもう造形がえぐいですもんね。もうなんかノーマルって
なんかもう992になってから、うん、なんか GT3 が GT3RS みたいな、はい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 、でも GT3RS はもうさらにその上のなんかもうカップカーみたいな、はいはいはい、そのぐらいの勢いでカスタマイズされてますね、前傾で、ね、うん、というわけでこの辺はGT3 っぽいんですけど、はい、まあ、横だったり、うん、ボンネットだったり、うん、はい、うん、そしてボンネットに関してはなんとあのトランクがついてないんですよね。な、もう上げても蓋です。なんとこの中にラジエーターとファンが入って、はい、というわけでもうこのバキバキの外装、はい、だ今回は外装に関してはエアロパーツの追加だったりだとかは当然してないんですよ。してないです。まあ、バイザッハパッケージっていうのもあって、まあ、ちょっとこういうカーボンが主張が多かったりするんで、はい、まあ、それじゃなくても、まあ、十分エアロは必要ないんじゃないかな。まあ、今後出てくる可能性もなくはないと思うんですけど、僕らの出番はないっす、ね、はい、まあ、つけるにしても本当にチューナーとか、うん、まあ、あとは満体レーシングじゃないけど、うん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 、ああい う, もう本当にレーシング直径のなんかアフターパーツの方がやっぱり車の性能スポイルすることもないですし、うん、まあ、似合うのかなと、はい、ただそんな中でも少しだけ手が加えられてるんですよね。これ分かる方いらっしゃいますでしょうか。はい、ツッチーの大好きなやつ。そうです、はい、私大好きなこのナンバー1の微調整、はい、でこれが本来もうちょっと上なんですよね、はい、そう、もうなんかこう立ち上がってるんですね、みんなね。3センチぐらいですかね。そうね、そうですよね、うん、なんで、まあ、特に多分日本のそのナンバーのサイズの関係だと思うんですけど、うんうん、日本仕様だとちょっと出ちゃうんですよね、ここが出ちゃう。というわけで今回はこのベースを、まあ、以前も YouTube でご紹介させていただいてるんで、はい、もしかしたら見たよっていう方もいらっしゃると思うんですけど、ナンバーベースを加工してギリギリまで下げてる、はい、で GT3 の場合だとセンサーとかカメラとかないですもんね。ない。なんである程度大胆に下げられる、うん、ということで今回はこのバンパーの上の R に合わせてあるんですかね。そう、あの一番一応下げれるだけ下げて、バンパーに止めてる位置ビス位置変えてないじゃないですか。なんで上側をカットして上側成形して下げれるだけ下げたっていう。だからすごくなんか違和感がないというか、うん、まあ、本来ここであってほしかったよねっていう位置にしてあると、ね、はい、でここやっぱり違和感感じさせちゃったりする、うんうんうん、したりとか、あと角度つけちゃったりするとやってんな感出るじゃないですか、はい、だってこの辺も絶妙に仕上げてる、はい、と同時に加工するんで同色で同色で仕上げてあると。はい、だからやっぱりここはあの加工してない風に見せないと、うん、成立しないかな、うん、はい、というわけで外装に関してはここだけ手が加えられている、はい、そして横回っててもいいでしょうか。どうぞ。そんなスペシャルな車、はい、外観に最低限の手を加えた車に履かせたホイールがこちらでございます。はい、長い、はい、これもう飯村さん、はい、もう特許ですか。もうなんか、はいはい、僕がやっていいっていう。というわけでHRE の935、はいはい、今回 FMRX なんで2ピースになってます。いつもは3ピース。いつもは、ね、3ピースで、基本的にやっぱり2ピースってなるとリム、インナーアウター一体のリムじゃない、はい、リムに対してセンターディスク、はい、なんでそのオフセットによってアウターリムが取れない場合が多いんだよね、うん、3ピースに比べて。3ピースの場合アウターリム、インナーリム、センターディスクなんで、ある程度こうあの自由度が2ピースに比べてあるんで、3ピースの方がアウターリム取れますよってなってるパターンが多くて、今まで結構3ピースだったんですけど、今回の車は2ピースも3ピースも同じですよと、アウターリム一緒です。あ、なるほど。っていう話だったんで、あ、であれば、まあ、構成パーツはできるだけ少ない方がこういう車にとっても確かに、やっぱり精度を出すという部分でいいので、はい、今回は2ピースというわけでリムとディスクの2ピースになっていると、はい、そして純正が1ピースのあの細いスポークのめちゃめちゃえぐられてるホイールじゃないですか、うんうん、それをこう2ピースにすることによってこうディスクがちっちゃく見えるんで、はい、なんかこうインチダウンした感じに見える、ね、うんうん、だすごいなんか速そうというか、うんうん、で以前今村さんも一緒やってましたけど、あの今までこのディッシュでこうレーシングなのってなかったよね。そう、ディッシュホイールって言ったらちょっとラグジュアリー、ラグジュアリー、うん、だいたいみんなフローティングキャップになって台形でみたいな、ロールスロイスでみたいな。それがこの HRE の935の場合だともう名前で分かる通り、はい、ポルシェの935から来てますから、はい、レーシングなディッシュのホイール、そうです、ということでもう見た目だけじゃなくてめちゃ薄いんですよ、めちゃ薄い。でなおかつこの裏も
このスポーク形状に全部抜いてあると、はい、だこれも本当に買えるんであれば、うん、中途半端なものってもうこの車の場合、うん、ふさわしくないじゃない。ない。ただ もちろん純正でも極限まで軽く、うん、強靭に、うん、デザインももう車に合うようにデザインされてるんで、はい、純正ホイールも一つの正解だと思うんですけど、うんうん、まあ、買えるんであればこのぐらいちゃんとしたメーカーのちゃんとしたホイールを選ぶ必要があるのかなと、うんうん、だからもちろん全然外しで違うホイールもいいと思うんですけど、うんうんうん、やっぱりこの車に合うんだったら、うん、まあ、HR-E、 そうですね、やっぱり林レーシングから来てますから、やっぱりレーシングな雰囲気を出したい、うん、そして今回はフィニッシュはサテンブラックオールです。こっちもこっちも両方、はい、サテンブラックということで、はい、両方半艶なんです、はい、というわけでやっぱりなんかこう RS っていうとなんかグロスではまずないかな。なるほどなるほど、うん、レーシーな感じもしますしね。やっぱサテンかマットか、はい、やっぱりその艶がない方が雰囲気があると思うんで、であとはタイヤもインチアップも今回してないんで、はい、タイヤそのままカップ2か、はい、オプションでなんかカップ2R があるみたいですよ。あ、オプションであるらしいですよ。だ標準カップ2みたいな。935のセンターロックがなんか一番かっこいい気がする。あ、確かに935だよ。だってこれなかったっすね、うん、今までこの組み合わせって。でなおかつあの別のホイール屋さんにちょっと聞いたんですけど、ポルシェのセンターロックってこれ作るの大変らしいですよ、社外で。あ、やっぱり、ね、合うホイールを、はいはいはい、なんかここにやっぱり応力が集中するのと、なんかその締め付けトルクだか構造の問題で、うん、ここの剛性をしっかり取ってあげないと、うん、ちゃんとしたそのホイール全体の剛性が取れないということで、はいはい、まあ、その辺もちゃんと HR-E ですから全部車種ごとに計算してやってますんで、はいはい、しっかりしたものが付けられてる、はい、これはなかなかちょっとあの遊び心もありつつ、うんうん、なんかこう外しすぎてないというか、そうそうそう、雰囲気ガラッと変わるし、なんかその例えば HR-E の、 あのオープンハウスの時に置いてあった R101 ライトウェイトを履いてたじゃん、はい、あれももちろん一つの正解だと思うし、まあ、純正も一つの正解だと思うし、そう、純正も一つの正解だと思うし、はい、やっぱこういうちょっとこうクラシックヴィンテージ系でレーシングに仕上げるっていうのは、まあ、やっぱり僕としてはやりたいところで、まあ、軽さだったりで言ったら多分ワンピースである純正の方が、うん、しかも純正なんかマグタンらしいですね。そう、軽い、はい、普通に。だそこ圧倒的ではあると思うんですけども、やっぱり色気だったり遊び心って純正である以上ないじゃないですか、うんうんうん、だ本当に普段履き、はい、スニーカー履くみたいな感覚で、うん、この辺持ってける、持ってこれるっていうのは、うん、あの相当な重症患者さんだと思う、ね、はい、で当然純正はあのタイヤ変えたりだとかして、はい、まあ、走り行く時用に取っておいていただいてもいいですし、はいはい、マグタンだから結構あの高いのと、うん、あの修理がかなり大変みたいですね、うん、なんでその辺やっぱりハイパーカーとかタイホップ変えるじゃないですか、だからそういう感覚で変えていただくのでかなりいいんじゃないか、うんうん、と思います。というわけでこんな足元になってます、はい、そしてあとは今回ちょっとホイールのお話だけじゃなくて車の部分に触れていきたいんですけど、はい、小野さんもちょっと気にされてましたけど、あのブレーキがなんか初期ロットだと、あ、そう、 PCCB なし、選べないみたいですね。選べない、左ハンドルのみで、なんか今後なんか選べるようになるんじゃないかっていう話もあるということで、逆に言ったらこのスチールローター、はい、標準ブレーキって初期ロットの証みたいな、はい、確かに、はい、ということでこんな仕様になってる、はい、であとは車高が今回絶妙に調整してあるんですよね。しました。いや、もうすごい悩んだし、まあ、元々今回の GT3RS はノーマル車高が普通に低い、はい、僕もあのノーマル状態見ましたね。もうこれでいいんじゃねって思っちゃうと、そう、面も普通にいいので、はい、最初はそのままとりあえずホイールだけ変えて着地させてそのまま行った方がいいかなって思ったぐらい。ただちょっと高い、本当にわずかに微調整、前後ともに。具体的にはどのぐらい下げた感覚なんですか？2ミリです。あのもう見て分かるか分からないかぐらいですけど、はい、絶妙に下がってると、はい、だやっぱこう、ね、10センチ開いてるところの2ミリって大差ないけど、はいはい、ね、あ、確かにもう純正で指1本ぐらいですからね。そう、50ミリ30ミリぐらいしかなかったよ多分。確かに確かに、そこの2ミリって結構大きい、はい、本当に純正車庫と並んだらあれなんか違うね、雰囲気違うねっていう絶妙な、はいはい、さじ加減で車高も調整してあると、はい、下げてあります。そしてこれ車の紹介に、紹介というか僕の興味本位なんですけど、はい、あのここから前がほとんどカーボンって今田さん知ってました？フェンダーも？これフェンダーもカーボンらしいですよ。当然ドライカーボンで、フードもドライカーボンなんですよ。あ、もうこれはもうまんまで、なんとドアもドライカーボンらしいですよ。やば。でミラーもカーボンじゃないですか。ミラーカーボン、はい、ルーフもカーボンじゃないですか。はい、はい、
だもうここから前がほぼカーボンっていう。すごい。とんでもカーボン。後ろはカーボンじゃない。後ろのクォーターはさすがにカーボンじゃない。はい、これ開けると分かるんで、ちょっとこの後なんかチラッと見てみたいと思います、はいはい、というわけでこんなボディ形状の車にこんなホイールが装着されていると、はい、そしてもうここもエグいですからね。これねなくなっちゃってるからね、これなんで登録できるんですかっていうね、はい、七不思議ですけど、あ、はい、そこにやっぱりそうですね、メーカーパワーがしっかり効いてるかなと、はい、そしてあとは横なんかもこのザラザラのパーツで、はい、まあ、この辺の車格というかクラスの車だとこういうレーシーなパーツ、うん、ザラザラ似合いますよね、うん、これはもう絶対そのままが、というわけでこの辺なんかも触ってない。あとは1個気になったんですけど、はい、これ戻ってるんですね。そうやっぱ GT992 型になってみんなペッタンゴの、はい、電動のこう出てくるやつになったじゃないですか。 GT3 もそのドアノブだったよね。 GT3RS 見たらあーっつって出てきたんですね、ま、そう、これどういうことなんですかね。多分だからやっぱりそのサーキット走る車なんで、あ、手袋してそのままそうレーシングローブを握にしたまんま握れるようにっていう、あ、そういうことなんですかね、っていうんじゃないかな想像、うん、はい、だってあれだったら確かに確かに確かに、この辺詳しいじゃあ事情を知ってる方はコメントいただけると助かります、うん、そう、というわけでこんな感じのドアノブ、ね、だと思います。そしてですね、はいはい、前で935見ていただいたと思うんですけども、はい、そのフロントに935履いた車、はい、リアに履かせたホイールはこちらでございます。じゃじゃん、これはもう僕は飯村さんの作ってきた車見てきてるんで、はい、まあ、驚かないんですけども、はい、普通はそう来たかっていう、そうね、まあでもほらね YouTube 見ていただいてる方はおそらく SVJ も見ていただいてるし、まあこの992GT3RS っていうこのかなりこう奇抜なデザインの中の車で935935はちょっとないかな。まあ確かに、うん、でもそれも一つかっこいいと思いますけど、ね、まあもちろんね、はい、うん、ただそこをちゃんと、はい、さらにその上を行く、はい、なんと前後違うホイールを、はい、持ってきてると、はい、で結構海外なんかチェックされてる方だと、うん、ちょっと受け止め方違うのかなと、うん、というのは今年のセマショーがいきなり前後違いのスーパーカーが展示されてたりだとか、はい、なんで海外で結構、うん、旬な履き方、うん、まあ、今田さんそれより早かったんですね。僕は去年の1月ぐらいから、はい、というわけでもう今田さん去年の1月にやってるスタイルですけど、はい、今年の本当にセマショーとかでも前後違いの、うん、であとは満タイレーシングとかもあれはもうちょっとサーキットで走るようだけど、はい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 、リアにこ の、ね、エアロディスクのエアロディスクがついてホイール入ってたりだとか、うん、割とこう最近こう前後で違うフィニッシュだったフィニッシュ、はい、前後で違うホイールを履くっていうのがスタンダードになりつつあるかな、うん、さあそして前置きがだいぶ長くなりましたけども、はい、こちらに装着したホイールがヴィンテージ501、はい、こちらのメッシュのホイールが装着されていると、はい、これはフロントともちろんなんですけど、はい、全然キャラクターが違って、うん、リムもついてるし、はい、ディスクもコンケーブしてるんですね。そうです、一応でもこれがアウターリム最大で取るタイプのセンターディスク、あ、これ最大で取るタイプのセンターディスク、そうです、なんで今回はアウター3インチ、なんかクラシック演出するんだったら真っ平らなディスクでも成立しそうですけど、うん、そうね、ちゃんとそこをなんかコンケーブさせてくるのが、うんうんうん、トレンドを抑えつつ、はい、ちゃんとこう最近っぽくなってる、はい、うん、最近っぽい感じでなんか履いてますよっていうのが、うんうん、もう遊び心が感じる部分かなと、はい、そしてやっぱりフィニッシュは揃えてるんですね。揃えてます、はい、揃えてるんですけど、まあ、フロントの935はもうピアス裏打ちで見えないホイールデザインで、501はピアスが出てる、まあ、ハードウェアが出てるん で、はい、で今回は、まあ、黒にするっていうのが定番かなっていうところなんですけど、はい、ステンレスでちょっとそのよりクラシカルな感じにしてあります。まあ、HRA ですかね、全部この辺も細かく指定できますんで、はい、まあ、こんな感じのフィニッシュになってると。でリアのパンパン具合もえげつないです、はい、えげつないです。これセッティング的には純正よりは出してあるんです。ちょっと、あ、本当に絶妙になもう純正があんな結構ツラツラなんですよ、ね、あんなじゃん土地みたいよね、はい、だから欲張っちゃいけないやつだと思う。確かに確かに、うん、純正タイヤ使うならというわけで絶妙なスライチになってると、はい、そして後ろも同じくこれちょっと、はい、コメントに困りますねいやこれそしてここをねいや本当っすよ ね、 ねもう取り行った時に石がこうそうだもう積載車に乗せるだけでもうなんかここ石が乗っかっちゃう感じですよね。だからもうプロテクション必須っすねこの辺の車は、ね、というわけでこんなスケスケの
リアバンパーになっていると、はい、そして今回カスタマイズではないんですけども、はい、ここをぜひちょっと僕ら視点で触れておきたい、はい、これでなんで登録ができるんですかっていうそれは浅井に聞いてくれ。うちの車検マスター、はい、大阪店浅井店長が多分その辺詳しいと思うんですけど、リアウィングって結構厳しいその基準があるんですよ、ね、はい、ここからこう何センチ以上離れてるとダメだとか、うんうんうん、あとはその幅から15センチでしたっけ、うんうん、入ってないとダメだとか、そう、車幅のね、そうですよね、ところからで、どっからどう見ても15センチ入ってないんですよ、うん、入ってないね、けどついてる、はいはい、でこれ一説によるとですけど、うん、登録時にこれなしで登録してんじゃないかっていう、うん、っていうね、うん、で実際に救急 1.2、うん、1.1 の時でしたっけかな、救急1の時の GT3RS はなしで登録されてるらしいんですよ、はい、日本にその登録された時の写真があるらしいんですけど、それはなしらしいんですよ。でじゃあなんでつけちゃってんのっていう、なんかそのルーフキャリアとかと一緒で、うん、なんかそういう脱着、そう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 、一時的につけてるんですよっていうカウントにしてるっていうのは聞いたことあります、はいはい、これでも一時的にはちょっとついてる感じがしないですね。DRS でしたっけ、はいはい、これがついてて、ね、ここがこう動くんですよ、ね、電動で動く、この後オーナー様が許可もらってるんで、はい、好きなだけ動かしたいと思いますけど、はいはい、これがついてるんで、うん、簡単にだから取り外しとかもできないし、いやもうエラー出まくりですよね、うん、だ今後この辺車外が触ってくるのか分かんないですけど、はい、なかなか触れないと思うんですよね。いやーどうしてるんだろうね。だこの辺の事情を知ってる方、うん、なんでこれが日本で登録できるのか、はいはい、詳しい方いらっしゃったらその辺もコメントいただけるといないだろう、はい、僕が喜びますということで、こんなスワンネックの、はい、だからもう公道走る車じゃないと思って、ね、レーシングカー、ね、まんまレーシングカーですね。ちなみになんですけど、そのボンネット の、うん、エアロ形状だったり、はい、サイドのエアロ形状だったり、はい、これのエアロ形状で、はい、ダウンフォースが、うん、なんとマックス800キロです。すごいテンションがあったもんね、さっき。800キロってやばくないですか。で今井さんいまいちピンときてないと思うんですけど、仙台 GT3RS の倍らしいですよ、はい、GT3 の3倍らしいですよ、はい、それやばくないですか。それはやばい。ということでもう公道走る、もう本当繰り返しになってますけど、もう到底公道走ると思えない。あ、それでなんかあれ積載車の上でダウンフォースが効いてるからよくわかんないことしたの。風受けてない、積載車で運んだら積載車のダウンフォースが効くんじゃないか、風受けてないというわけでこんなウィングがついてる、はい、だからもうこういうちょっと現実離れしたシルエットにこのホイールっていうのがもうめちゃくちゃ遊んでる感じがしてかっこいいなっていう、うん、そして後ろに関してはこの辺のディフューザー形状なんかももう本当車外っすよね、うん、車外というわけでもう本当にホイール履くだけで十分、はい、もうめちゃくちゃかっこよくもできるし、はい、まあ、あとはそういって遊んだりもできる車になってるんじゃないかなと、はい、こんな感じになっております。さあそして続いて、はい、内装本当に何にもやってないんですけど、はい、紹介したい、はい、というわけで外装がこんなにカーボンのお化けなのに内装もっとやばいですね。今回のお車はバイザッハパッケージです。これめちゃくちゃ高いんですよね。高いです。オプションこの辺のクラス買う方は結構装着率、いや高いと思う、割と高い、うん、けど中これやばくないですか。中むちゃくちゃかっこいいね。もうカーボンだらけ、ここもそうだし、このスカーフプレートもそうだし、うんうんうん、当然バイザッハのパッケージなんで消火器付きの、はい、このカーボンのフルバゲ、いやカーボンのフルバゲもそうだけどカーボンのロールゲージ、そうなんですよ、これちょっと動画で通れるか分かんないですけど、ロールゲージ全部カーボンなんですね。そうで、この独特な形状ね、いまだかつてないっすね。ないというわけで内装もとんでもないことになってると。これなんかリアの窓が吹けないっつ、あ、確かにそうですねいけない、そこまでいけない、確かに確かに、うん、どうするんですかね。そしてステアリングが、はい、もうこれ大変なことになってるっすね。ボタンが、ボタンが、はい、ボタンの配置だけじゃなくって、うん、その走行性能的なところもすごいらしいですよ。なんとメーターにダンパーのそのダンピング、はあ、そのリバウンドとかも出るらしいですよ。どのぐらいなんかその動いてるかみたいな。さあそして先ほどちょっと外装で触れたドアのカーボンのところなんですけど、今田さん分かりました？分かりません。このキャッチのところの切り口がもう金属の切り口じゃないじゃないですか、はい、ああそういうこと？そうっす。でなおかつこの内側のパネルと外側のパネルをくっつけた
あのあれがないんですよ、溶接跡が。あ、はい、だから分かります、こんな感じで。確かにこれちょっと触ると分かりますよ、ね、本当だね、はい、だから締めた感じも全然違うんですよね。あ、だそれを聞くとますますこれ公道走る車じゃないな。確かに。でちょっと話バックしますけど、先ほど触れたそのダウンフォースの部分、うん、あのアームもウイング形状になってるらしいですよ。アームもウイング形状、足回りのアームってこと？そう、足回りのアーム、アームもエアロ形状になってて、それでもなんか40キロぐらい。フロントのスタビカーボン。あ、言ってましたね、うん、フロントスタビカーボン。とりあえずもない、僕じゃあ正直紹介しきれない車のスペックになってる。やばい。さあ、いよいよもう何の動画か分かんなくなってきたんですけども、せっかくなんでこのリアウィングの動き見てみたいと思います。うわ、早い。これが室内のスイッチで立てたり寝かしたりできるんですよね。はい。でこれ当然エアブレーキなんかでも使えるらしいんで、まあ急減速するときなんかはここを立てて空力を利用して、まあリアのトラクションだったりを稼ぐっていう、そんな機能もついてるみたいです。じゃあ最後になりますけど、はい、僕の方から結論いいですか？どうぞ。この車をなんか遊ぶっていうのは相当やばい。相当やばい。そしてオーナー様いつもありがとうございますっていう感じです。なかなかだってこんな最新の車を、うん、なおかつ車外のホイールはめて動画撮らせてもらえるなんて機会ってそうそうないじゃない。いや本当に最初のお話をいただいた時に言っていいと思うんだけど、言っちゃいましょう、言っちゃいましょう、はい、お車をお預かりさせていただいて、このようにかっこよくして、で写真を撮らさせてもらって、動画を撮らさせてもらって、雑誌取材やって、イベント何かしら出して、ノーマルで返してくださいと。はいみたいな。いや僕それ今さっき聞いた時に全く同じリアクションしました、ね、はい。ノーマルで返してくださいって言われて、はぁ、い、っつって、はい、メモリアルですか。だからなんかもう本当にあのありがたいことに、僕らのあの、まあ、YouTube だったりあのやってることだったりっていうのをすごくこう好感を持っていただいていて、まあ、なんかそのご本人様のメモリーに、はい、なると思い出としてそう、はい、いうので、まあいう部分と、あとはその、まあ、僕らのボンドさんに何か貢献できればっていうことで、本当にありがたいですよね。本当にもう真っ黒の状態で、はい、まだ1回も乗らってないのに預けていただいてっていう、すごくなんかもう感謝しかない。いや本当そうですよね、はい、このタイミングでこんな最新の車にホイールを入れさせてもらってね、すごい。改めましてありがとうございます。本当にありがとうございます、はい、そして GT3RS やっぱり改めて見て、うん、すごくいじるの難しそうだなと、難しいと思いましたけども、うん、飯村さんだったらまだ引き出しありますよね。まだあります、はいはい、でおそらく納車待ってる方なんかもいらっしゃると思いますので、はい、ぜひボンド名古屋飯村店長にご相談いただけるといいんじゃないかなと思います、はい、というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録と各種 SNS のフォローもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。